1ドル上がっただけで、年収が10万ドル、つまり1500万円下がったのと同じ行動をとる人がいるって本当ですか？いるって本当じゃなくて、6万世帯、1050万件の取引データで証明された事実です。2013年にアメリカのトップ経済学誌に載った論文の話をしますね。1500万円分の行動変化って、普通の人の年収3年分ですよ。たかがガソリン代で。この動画を見ると、なぜ私たちの脳がガソリンスタンドで狂うのか、そしてその脳のバグを企業がどう利用しているかがわかります。しかもこの話、今のホルムズ海峡危機でリッター140円から190円に跳ね上がった日本にも直結します。あ、それ私もニュースで見ました。ガソリン入れるたびにため息出ます。そのため息が出る瞬間こそが脳のバグの発動ポイントです。でもなぜガソリンだけで脳がバグるのか、それを理解するにはお金の代替可能性を知る必要があります。代替可能性、ないか難しそう。簡単に言うと、1万円は1万円ということです。給料でもらった1万円とお年玉でもらった1万円は同じ1万円。経済学ではお金に色はないと考えます。でも実際はお年玉はパーッと使っちゃうし、バイト代はちゃんと貯めようとしますよね。それがまさにメンタルアカウンティング、心の中の家計簿です。研究によると、多くの家庭が食費、ガソリン代、娯楽費をそれぞれ別の予算として管理していて、封筒や瓶に分けて入れる人もいます。あ、うちのおばあちゃんもやってます。封筒に食費、光熱費って書いて分けてる。論文の著者ジャスティン・ヘイスティングスはこう言っています。人々は予算を大雑把なルールで管理している。これは分割統治戦略だと。分割統治って RPG のパーティ編成みたいな、攻撃用、回復用、防御用にメンバーを分けておく感じ。近いですね。普段はそれでうまくいく。でもある場面では、この分け方が大きな歪みを生みます。それがガソリン脳の正体。ここからが本題です。なぜ脳はガソリンスタンドだけでバグるのか、14倍という数字の意味を見ていきます。14倍って何が14倍なんですか？焦らないで、順番にデータで見せますね。まずこの研究のスケール感を伝えます。アメリカでは大きなスーパーの敷地内にガソリンスタンドがあって、同じポイントカードでガソリンも食品も買えるんです。ブラウン大学のヘイスティングスとシカゴ大学のシャピロが、こうしたスーパー69店舗と提携。2006年から2009年まで、6万1494世帯の1050万件の取引を追跡しました。1050万件。よくある大学生100人にアンケートみたいな研究とはレベルが違いますね。しかもアンケートじゃなくて、ロイヤリティカードで紐付けた実際の購買データです。嘘がつけない、リアルな行動記録。カード紐付け率は 87% でした。ポイントカードのデータだから、何を買ったか全部わかるわけですね。この論文が注目したのは、ガソリンのグレード選択です。アメリカではレギュラー、ミッドグレード、プレミアムの3種類があって、値段が違う。そこで研究者は天秤の実験を設計しました。天秤の左側、ガソリン全グレードの価格が1ドル上がる。天秤の右側、給料が同じ金額だけ下がる。お金に色がなければ、どちらも同じ行動になるはずですよね。あ、財布の中身が同じだけ減るわけだから、確かに同じはず。ところが結果はこうでした。ガソリン代が上がった時の反応は、同額の所得減少に比べて 14.7 倍も大きかった。14.7 倍。同じ金額なのに反応が14倍以上違うって、それもう完全にバグじゃないですか。具体的な数字を見せますね。2008年前半、ガソリン価格が1ガロン 2.98 ドルから 4.10 ドルに上がりました。これで年間の負担増は約1313ドル。日本円で約20万円です。年間20万円。確かにきついけど、生活が崩壊するほどじゃないですよね。ところが、人々がレギュラーガソリンに切り替えた度合いは 1.4 ポイントも増えた。
この 1.4 ポイントの変化を所得効果だけで説明するには、年収が10万ドル、約1500万円下がらないと辻褄が合わない。実際の負担は20万円なのに、1500万円分の行動をしてる。体重が1キロ増えただけなのに、15キロ太ったと思って焦ってるようなものですか。面白い例えですね。まさに脳の計器が狂っている状態です。ヘイスティングスも論文で、人々はわずかに貧しくなっただけなのに、はるかに貧しくなったかのように振る舞うと書いています。しかも 60.4% の世帯で、メンタルアカウンティングがなければ違う選択をしていたと推計されました。6割以上。でも先生、本当にメンタルアカウンティングのせいなんですか？他の原因の可能性はないの？さすが良い疑問です。研究者も同じことを考えて、14種類の異なる分析方法で検証しました。低所得だけ、高所得だけ、単身世帯だけ、車種別、全14パターン。すべてピーチ 0.0000。ピーチというのは、この結果がただの偶然で起きる確率を表す数字で、0.0000 は偶然の可能性がほぼゼロという意味です。14通り全部で同じ結論。それはもう言い逃れできないですね。さらにダメ押しのプラセボテストがあります。同じスーパーで、オレンジジュースと牛乳の購買データも調べたんです。もしガソリン高騰で全体的に貧しくなったなら、ジュースや牛乳でも安いブランドに切り替えるはずですよね。結果、オレンジジュースのピーチは 0.4571、牛乳は 0.4115。どちらも統計的に変化なし。ガソリンが高くなっても、ジュースや牛乳の選び方は全く変わらなかった。ガソリンスタンドでは脳がバグるのに、同じスーパーの牛乳売り場では正常。まるでガソリンスタンドにバグ発動ゾーンがあるみたい。ここからがこの論文で一番ゾッとする話です。2008年後半にリーマンショックが起きましたよね。あの大不況の中で不思議なことが起きた。自動車販売は激減。小売業は壊滅的。有機食品の伸びもストップ。誰もが節約モードに入った時期です。でも同時にガソリン価格は危機で暴落していた。すると何が起きたか。不景気でみんな貧しくなっているにもかかわらず、プレミアムガソリンやミッドグレードの購入が約4ポイントも増えたんです。不景気なのに高いガソリンに切り替えた。普通は逆じゃないですか？お金に色がないなら、不景気で所得が減ったらレギュラーに切り替えるはず。でも脳内のガソリンの財布は別会計。ガソリンが安くなったから余裕があると判断した。実際の家計はボロボロなのに、これが逆パターンの証拠です。脳の中の財布が分かれてるから、全体のお金が減っても、ガソリン用の財布に余裕があれば贅沢する。これ、結構怖い話ですね。論文でも、高オクタンガソリンの多くは、それを必要としない車に入れられている。消費者は漠然とした理由でプレミアムを正当化している、とあります。さて、ここまではガソリンスタンドの中の話でした。でもこの脳のバグ、実はもっと身近な場所にも影響を及ぼしています。2010年にアメリカンエコノミックレビューに掲載されたギチェバ、ヘイスティングス、ビラスボアスの研究。大手スーパーのスキャナーデータと家計調査を組み合わせて、ガソリン価格が食生活に与える影響を調べました。結果がすごい。ガソリン価格が2倍になった場合、外食費がなんと 56% も減少しました。56% って半分以上。週2回の外食が週1回以下になるレベルじゃないですか。しかも3段階で節約が進むんです。まず第1段階。ガソリンの需要は非弾力的。つまり高くなっても買う量はほぼ減らない。車通勤の人はガソリンをやめるわけにいかないですからね。確かに、田舎だと車がないと仕事に行けない。第2段階で外食を減らして自炊に切り替える。そして第3段階。自炊の中でもセール品やプロモーション商品を積極的に選ぶ。1商品あたり 5% から 11% の節約をしていました。外食を減らして、さらにスーパーでも安いものを選ぶ。2段階前の節約ですね。この2段階前の節約で、
ガソリン代の増加分の約 70% を相殺していました。70% も。でも先生、よく考えたら変じゃないですか。ガソリン代が上がった分をなんで食費から削るんですか？スマホのプランを下げたり、サブスクを解約しても同じ金額が浮くのに。そこが確信です。お金に色がなければ、どこから削っても同じはず。でも実際は生活費の財布から順番に削っている。ガソリンと食費は心の中で生活必需品という同じカテゴリーに入っているからです。あ、推し活の予算とバイト代は別管理してる友達がいるんですけど、バイトのシフトが減った時、推し活じゃなくて食費を削ってました。同じ仕組みだ。いい観察です。そしてもう一つ重要なのが値段の可視性。ガソリンは値段が大きな看板でリアルタイム表示される。スーパーで卵が10円上がっても気づかないけど、ガソリンが1円上がると全員が気づく。この値段の可視性が脳のバグの引き金になるという視点。覚えておいてください。さて次は、企業がこの脳のバグをどう利用しているか、そして私たちがどう身を守ればいいかの話です。企業が利用してる。ガソリン業界ではこの現象に名前がついています。バイイングダウン。価格が上がると消費者が安いグレードに切り替える現象のこと。業界アナリストのジェシカ・コールドウェルはこう言っています。実際の節約額は大したことない。これは心理的なものだ。ガソリンスタンドで一定の金額を超えると、もうそれだけで嫌な気持ちになる。ああ、わかります。満タンにした時の合計金額見て、うわ、高ってなるやつ。企業はこの心理を織り込み済みです。論文によると、ガソリン価格が上がると小売りのマークアップ、つまり利幅が圧縮される。なぜなら消費者が極端に価格に敏感になるから、店同士の値下げ競争が激化するんです。そしてこれは日本でも今まさに起きています。ホルムズ海峡危機でリッター140円台から190円に急騰。政府は補助金で170円台に抑えていますが、尼崎のガソリンスタンドでは駆け込み給油の車が名神高速まで渋滞しました。高速道路まで渋滞。冷静に考えたら、渋滞で消費するガソリン代の方が高くなりそうなのに。まさにそれがガソリン脳の日本版です。合理的に考えれば無駄なのに、ガソリンの財布が目減りしている恐怖が行列に並ばせる。ちなみに補助金自体もメンタルアカウンティングの一種と考えられます。ガソリンの看板価格を下げることで、消費者のガソリン用の財布のストレスを直接緩和しています。同じ金額を所得減税で渡すより、ガソリン補助金の方が心理的安心感が大きい。これはまさに、お金に色があるからこそ成り立つ政策です。なるほど。政府も脳のバグを利用してるわけですね。じゃあ私たち個人はどうやって自分を守ればいいんですか？3つの自衛策を紹介します。まず1つ目。全体で見る癖をつけること。ガソリンが月に3000円上がったとして、月の支出全体で見ればどれくらいの割合ですか？月20万円使う人なら 1.5%。それで外食を3回も減らすのは、明らかに過剰反応です。1.5%。そう聞くと、外食3回分を犠牲にするのは釣り合わないですね。2つ目。値段が目に入る場所に注意すること。ガソリンスタンドの看板、株価のアプリ、レシートの合計。値段が見えやすいものほど、脳は過剰に反応します。見る頻度を減らすだけで冷静になれる。だから株価をしょっちゅうチェックする人ほどパニック売りしやすいっていう話ともつながりますね。いい気づきです。メンタルアカウンティングは投資でも損益通算の判断を歪めると言われています。そして3つ目。カテゴリーを超えて比較すること。ガソリン代が上がった時、食費を削ろうと思う前に、月額課金で使っていないサービスはないか、去年買って一度も使っていない事務会員はないか、と別のカテゴリーを見渡してみる。同じカテゴリー内だけで帳尻を合わせようとするのが、脳のバグの本質です。ガソリンが上がったから食費を削るじゃなくて、全体の支出から一番無駄なものを探す方が正しい。これは今日から使えますね。
シカゴ大学のブースレビューが面白い表現をしていて、お金は落ちた場所にくっつくと言っています。ガソリン代が増えればガソリンの財布が痛む。食費が増えれば食費の財布が痛む。本来はどっちも同じ財布のはずなのに。ガソリンの財布に入ったお金は他の使い道が見えなくなるってことですよね。では今日のまとめです。一つ目、ガソリン価格が上がると人は同額の所得減少の 14.7 倍も過剰反応する。これは6万世帯1050万件のデータで14通りの方法すべてで確認された鉄板の事実です。二つ目、脳はお金をカテゴリーで分けて管理している。だからガソリンが上がるとガソリンの財布が圧迫され、同じ生活費カテゴリーの外食が 56% も減る。でもオレンジジュースや牛乳の買い方は変わらない。ガソリンスタンドでは脳がバグるのに、牛乳売り場では正常。改めて聞くとやっぱりすごいですね。三つ目、このバグから身を守るには、カテゴリーを超えて支出全体を見ること。ガソリンが上がったから食費を削るではなく、月の支出全体で何が一番無駄かを考える。そうすれば、1500万円分の過剰反応を防げます。今日の話、ガソリンがテーマだったけど、実はお金の使い方全般に関わる話でしたね。私も家計簿アプリのカテゴリーを一回全部外して、月の総額だけ見てみようかな。実はこの研究、投資行動にも応用できます。株が下がった時にパニック売りする心理、含み損の株だけ堅くなに持ち続ける心理、どちらも同じメンタルアカウンティングが関わっている可能性がある。それも脳のバグなの、気になる。その話は別の動画で詳しく解説しますね。今日の動画が面白かったら、いいねで応援してもらえると嬉しいです。チャンネル登録もよろしくお願いします。次回も楽しみにしてます。次回も論文データで、みんなのお金の常識を揺さぶります。それではまた。見てくれてありがとうございます。チャンネル登録といいね、よろしくお願いします。コメントも待ってます。じゃあ、またね。